いしょ。よし。よいしょ。今日はですね、これです。以前ですね、古民家の廃材を使って、で、一斗缶切ったものを入れて、廃材と組み合わせて火鉢を作ったんですけど、それがすごい良かったんで、知り合いのね、木工職人の人に、青森ヒバで火鉢を作れないかっていうことをね、お願いして、で、それがですね、ついこの間完成しまして、これです。ヒバの火鉢。名付けて、火鉢です。はい。こういう感じで、こうね、この繊細な、こういうで、引き出しもつけてもらって、こうね、引き出しもつけてもらって、これをですね、こう開くことで、こう開いて、で、持ち運びに特化してて、で、もし雨が降ってきても、こう、パタッとこう閉じることで、中の空気もなくなって消火もできるし、雨から中の灰を守るっていうようなギミックにしてあります。これがね、ちょっと汚くなってるけど、家である程度ね、こう大丈夫かっていうのをね、一酸化炭素センサーとか、あとここの熱対策とか大丈夫かっていうのをね、ある程度検証して、今日はね、大丈夫そうだったんで、今日は車の中で使ってみようと思います。ただこれ、薪ストーブと全然違くて、結局炭からは一酸化炭素は出るし、まあ、その中の狭い空間で炭を焚くのっていうのはめちゃくちゃ危険なので、この薪ストーブとは火鉢はわけが違うので、これに関しては絶対に真似をしないでください。まあ俺も初めてやるんですけども、ちょっとデータ取りながら、一酸化炭素センサー使いながらやってみたいなと思ってます。はい。今日はこれを使います。
乾杯。乾杯。おお。たげえ味する。めちゃくちゃホップが入ってる。苦味と爽やかさがめっちゃ強い。苦味が。いいですね。はあ、あ、いいですね。よし。こういうのですね。明太子。美味しいな。エビも乗せるか。エビもいっちゃいましょう。ああ、どうなのこれ。あははははははは。うん。
よいしょ。でーん。ションプリーティッシュ。これはうまい。これは冷やして飲むやつだ。ほら。よしよし、ほら。冷やして飲めと。やっぱり。これは雪に合うぞ。よいしょ。よいしょ。ちょっと明太子いってみます？どうです先生？これ明太子いいんじゃないこれ？完璧に近い。いや完璧。おお、うますぎる。いいね。桃川。塩と胡椒を混ぜたものです。絶対うまいじゃん。やだもう。めっちゃうまそうだしいたけ。完璧。うわ、うまっ。どんどんやこしいたけはあっという間になくなるなこれ。ネギはどうだろう。うわ、ネギ最高だよこれ。あ、ネギも甘いです。あとは雪。火鉢と薪ストーブ。ネギ。ちょんちょんちょんと。明太子ちょん。最悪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 。もうやだもう。はい、だらけです。ちょっとこの網を改良する必要があるということで。このままでは灰ばっかり食うことになる。うめえ。椎茸が一番うめえな。